そうだ、レッスンだ。高橋さんはもうラウンド行かれたんですか？まだなんです。ラウンドは早めに行った方がいいですよ。結構ここで練習する意義とか変わってきますんで。ラウンドレッスンもその場で打ち直しができていいですよ。こんにちは。こんにちは。もう少し膝を落としてください。そのままそう。 OK。 ラウンドに先生、はい、ラウンドの座幕の講習があるって聞いたんですけど、はい、その現場での斜面の打ち方だとか、そのちょっと顎の高いバンカーの打ち方だとか、そういうのを説明するような、その勉強するような会になってます。アプトは先生が熱心でゴルフが楽しいです。アプトのいいところは、先生の教え方が論理的というところです。先生のスイングをいつでも見せてくれるところがとてもいいところです。